花街道は、バラカリンゴ族の体幹性落葉光木。別名は、街道、水子街道、南京街道など。春に、淡紅色の花を咲かせる花木として、各地で植栽される。和名花街道の由来は、中国名の街道をそのまま読んだもの。別名で、南京街道、水子街道、街道とも呼ばれる。中国名は、市で糸街道。 金運園種は未海道の街道など。中国原産で日本では北海道南西部、本州、四国、九州で植栽される。落葉紅葉樹で低木から小高木。幹の株から枝分かれするように乱れながら樹形を形成し樹高は4から8メートルになる。性質は強権で育てやすい。夏季は4月頃で単枝の先に、 淡ニ色の花を4から6個垂れ下がって咲かせる。花の直径は3.5から5センチメートル。花弁は一重、または範囲合いになり、花弁数は5から10枚つく。花柄がつき、長さ3から6センチメートルある。果実は直径2センチメートルで10月に熟す。花が咲いた後のリンゴに似た小さな赤い実は食することができるが、欠実しないことが多い。 花弁の色変わりをする品種もある。紅のつぼみが開花すると、ピンクに変わり、徐々に色が薄くなり白い花びらに変わり、散り際に葉が生えてくる種類がある。春に桜に似た花を咲かせる。花街道は、樹高1メートルくらいの葉木でも、樹木全体に花をつけることから、狭い空間に植栽する花木として重宝される。芽吹きとともに咲く花は、優しげな風情がめでられ、 庭木あるいは池垣に向いている。幸いは、日当たりの良い土壌が適湿度を持つ、砂上土に植えられ、根は深く張る。植栽適期は2から3月か6月下旬から7月中旬、あるいは3月下旬から4月上旬か10月中旬から11月と言われている。成長は早く、剪定は11から3月、6月中旬に行い。 施肥は2月と5月の年にかい行うこととされる。高温や乾燥には弱く、真夏は水やりが必要である。多加性を利用して、禁縁のリンゴの受粉樹として利用されることがある。ありがとうございます。